後ろを取ったのは110機の6番岡山山本智香です。マーシャンの後ろを取って勝負どころをうまく流れに乗っていけるか。その後ろから東京の井上レミが上がってきました。初勝利はこの弥彦だった井上、現在中段の外でレースが早めに動いて赤番1センターから2コーナーです。 KT マーシャンは現在6番手、一番前で7番中川涼子が待つ感じで、その外側3番マシモルルコが上がってきました。マシモルルコ 7番中川涼子でマシモが前に出て、 KT マーシャンは5番手の外側、その後ろ6番の山本智香が続いている。マーシャンはどこで仕掛けるか。4コーナーをカーブしてマシモルルコ1番前ですが、マーシャン行った、中川も一緒にいた、中川が先に行ってマーシャンがその動きに乗る感じになりました。7番中川涼子が先行勝負で、マーシャンがもうその後ろにいる。3番手前からマシモルルコ、マーシャンが行った、マーシャンが行きました。バックから3コーナー、マーシャンが中川を捉えて先頭だ。中川2番手、その後ろ3番マシモ、その外が6番エモートでマーシャン後ろを離した。4コーナーまた4番マーシャンが独走態勢、2番手争い、マーシャン後ろをぶつきた勝利ゴールイン。7番中川が2着粘りました。3着争いはどうか。自力も含めて位置を取って足を見せることができるか。赤番周回6番千葉の田畑麻里奈はうまく流れに乗って伸びを見せたいところです。1コーナーから1センターへと向かっていきました。4番井上レミ1番前続いて、2番マシモルルコが2番手、7番小林リコは3番手、イギリス KT マーシャンは5番手の位置で、マシモルルコが少し2番手車間を空けながらになって、4番井上レミが1番前そのままかけていくのか。2番マシモルルコ2番手、小林リコ3番手で KT マーシャン5番手、 KT マーシャン5番手で4番井上レミが1番前、 KT マーシャンが仕掛けていってマシモルルコも一緒に飛び出してきました。 KT マーシャンなんですが、中段の外側マシモルルコが短距離先頭になって、7番小林リコが合わせながらですが、 KT マーシャンいった、 KT マーシャンいった。2コーナーからバックマシモルルコに迫ってきます。後ろは7番小林リコを追った、小林リコを追った。3コーナーカーブ、2番マシモをかわして KT マーシャン先頭だ。7番小林リコが迫っていきますが、3番 KT マーシャン、このまた KT マーシャン、小林リコですが、 KT マーシャンと力強く押し切りました。ゴールイン、 KT マーシャンも連勝のゴールを決めています。続いているのは岡山山本智香、うまく流れに乗って伸び足見せていきたいところです。さあ勝負の赤番周回入ってきます。4番小林理子が1番前、7番マシモルルコ、3番理系氏は3番手、中川涼子がその後ろ、藤巻恵梨香がいて、 KT マーシャン6番手、 KT マーシャン6番手で山本智香が1番後ろ、体勢変わらず2コーナーからバック。どこで各選手が仕掛けていくのか、勝負のジャンが入ってきます。7番マシモルルコが一旦前に出ていく、リー・ケイシが2番手に上がるか。リー・ケイシが仕掛けていきそうな感じですが、1番の中川涼子、リー・ケイシ2番手、マーシャンが後ろから先に行きました。マーシャンが先に仕掛けた、リー・ケイシの横、一気のスタートだ。マーシャンが先頭に出ていっての最終回、リー・ケイシが追った、中川涼子が3番手に上がる、小林リコはその後ろになるか。1センターが2コーナー、マーシャン先頭、マーシャン先頭で2コーナーからバック。リー・ケイシが動いていってるんですが、2番手の外側中川涼子、内側にはマシモルルコがいる。3コーナーから2センター、マーシャン先頭、捉えに行ったリー・ケイシ、リー・ケイシが捉えに行って両者並んで横に回った、リー・ケイシが先頭に変わった。リー・ケイシ、そして KT マーシャンが2番手争いゴールイン。リー・ケイシが優勝を飾っています。